is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through.ごめんごめん。カリフォルニアの海があれなんですか、テーマなんですか。そういうイメージでこのキャンプ場が設立された。ああ、全部カリフォルニアのビーチの名前だなと思ったので。そうですか。っていうのにここをね、その名前にしたのが、カリフォルニアをまさか行ったことなくて憧れてる人だった。ああ、なるほど。びっくりよね。あだからあって、そのあ、はい。最初この辺はそうだよ。ベリー、ベリー。ほら、ベリー。ベイリー。お、エアコン。エアコンついてるよ、ベイリー、大丈夫だよ。快適だ。ベイリーくん、快適だね。うん？暑くても大丈夫だね。エアコン昼まで待とうかね。
ここ。入るべ。涼しいよ。もうちょっと散歩行くよベイリー。もうちょっと待っとくか、散歩するのね。ねえ、もうちょっと日が落ちてからにしよっかね。ベリー、ベリー。暑いね。中入った方がいいよ、ベイリー。暑いからね。よいしょ、中涼しいね。中涼しいね、ベイリー。ここエアコン効いてるからね、ベイリー。ありがたいね。ちょっと涼しくなったら散歩行こうね。ちょっと一休みしよっかね。ね、ベイリー。ちょっと一休みしようかね。まだ暑いからね。ベイリーのくつろぐポーズ。ね、もうちょっと涼んでからにしましょう、ベイリー。はい。お湯が使えるんだ。お湯が使える。涼しい。
ていいのかな。もうちょっとやってみましょう。まあ、我慢しちゃう。うまっ。できる
朝食べれないスパイスみたい。うまっ。ベリーのご飯あるでしょ。ベリーのご飯あるでしょ。ベリーはベリーのご飯を食べてください。ベリーはベリーのご飯を食べてください。
ベイリー楽しかったね。快適だったね、ここね。また来たいね。また連泊で来ようね、ベイリー。ね、すごく快適だったね。ね、楽しかったね、ベイリーね。快適だったね。ね、また来ようね、すぐ来ようね。